この動画はデッドバイデイライトとのパートナーシップのもとお送りします。落ちるやん。そんなヘリで死ぬモブそんな派手な格好しないです。モブ顔じゃないもん。結構生き残るタイプのメガネしてる。そいたでしょ。モブじゃない。落ちる人いたでしょ。ここなんかミッキーマウスのパチモンみたいなやつはいなかったっすよ。いやこう探せばいるんですよ、こういう人が。いやみんなアグリスートなんだよね。じゃあまあじゃあいつを変えてきても、もう25秒しかないからな。実質15秒しかないのとは。いやでもやっぱウッドブロック山川が一番おもろいっすね。うん、そうですね。一番面白いわ。ウッドブロック山川。誰？知らない。知らない。ウッドブロック？なの？ウッドブロックってなんだ？でも山川がもうそもそも名字だから、大抵こういうなんかブリヂストンみたいに、うん、石橋さんみたいな感じの枠で行くんなら、名字になっちゃうからおかしいんだろ。芸人さんかファミ通のレビューしてるライター。ああ、いそういそう。ブンブン丸みたいな。ブン丸。そう。なんかいたっすよね、なんかもう。そう。もうそういう系。新宿サラとかね。ああいうやつ。そういう系ですよ、これは。間違いなく。でもこれどうしよう、有名人でも変な名前つけるのって結構なんか怪しいじゃん、ね、なんか結構多い。そう、もうね、ルイは友を呼ぶですよ、これは。じゃあお願いします。突然やることになりました、新年の DVD ザムフルベルで。いや、そういえば適当なパークで持ってきちゃった。ウッドブロック山川が面白すぎるっていう話をねしてましたね。安心感ボロタイ持ってきたかな。私なんか泣いたないもん。お兄ちゃん、お兄ちゃん背中が凛々しいね。お兄ちゃんすげー見てる。あれ見て、ほら、私のとこに来るっていうのかね。いいだろ。おい、やろう。なるほど。やろう。面白くなってきた。私はお兄ちゃんが大好きだ。お兄ちゃん、あれなんか見えるぞ。あ、ナイス盗聴だ。面白くなってきましたね。いやー、今ね収録日1月が夜中24時回ったところなんですけど、フルちゃんから連絡来てね、明けましておめでとうと、うん、やろうよっていうので空いてたら、いいねって思ってね参加させていただきました。おー、やっぱいいね、盗聴はいいもんだね。いや、なんか昨日からやってるとお兄ちゃんによく当たるんだよな。これ絶対楽しいことになるよ。いやー、もう最高すごいね。ここトーテム、私トーテムの民だからさ、トーテムないかな、この辺。どこかトーテム見当たりませんかね。こうしようか、こっちがいいね。空を走ってる人みたいなのがいなかった。あそこに崖があんのか。今回おすすめしたい映画、何回見ても恐ろしいあの映画をご紹介したいと思います。ディセント、うん、皆さんは洞窟探検に行ったことあるでしょうか。ないですよね、大体の人は。まあ、ある女性グループの話なんですけどもね、この女性グループがですね、主人公
車事故で娘と旦那を、はい、亡くしてしまった女性で、まあ、1年かけてなんとか少しずつ克服してきたわけですよね、うん、家族の死からね。でその後に友達の女性たちがね、洞窟探検に行ってね、気分転換でもしようって言って思い出作りしようって言ってね行くわけです。まあ慣れてるすごい簡単な洞窟だからと、うん、で行くんだが、しかしですよ、この洞窟そんじょそこらの洞窟じゃなくてね、前人未到の超危険な洞窟でしたという話でございます、うん、しかもですね、こういう時はもうこれで近づきます、見られない。そういうことだ。これでお兄ちゃんのゲージを溜めさせないで救うという荒技でございます。すげえぞ。どうだお兄ちゃん、お兄ちゃん。ありがとう、ありがとう、光らせてくれありがとう。新年ハッピーニューイヤー、信子。で、まあ、洞窟の狭いところに押し詰められて、もうそういう閉所恐怖症みたいなところの怖さもあるんだけど、その真っ暗な前人未到のさ、何前人未到の、洞窟に押し込まれる、迷い込む、そこでね、起こるいろんな事故、骨折とかも、ね、含めていろんな事故があるわけですよ。ちょっと足やばいぞこれ。ほら、あら、安心感のおかげでとんでもなく命持ってるね。もう一人ぐらい安心感持ってないか。私の命だいぶ長いこと持ってるな。ありがとうございます本当に。お兄ちゃんもう暇持て余してる。で、その洞窟の中に何か人型の影が見えてるっていう、ね、やばいやつらがいるっていう話になってくる。これがまた怖い、ほんと。ディセント1、2ちなみにあるんですけども、あらあら、お兄ちゃん、お兄ちゃん。笑うんだけど。ありがとうお兄ちゃん、明けおめ立ち目めありがとう。私だけ立ち目なウッドブロック山川4パー出すか、ウッドブロック山川。ウッドブロック山川うが退出しました。笑うんだが、あれはさすがに笑うんだが、これはむしろ光栄だな。これはむしろ光栄。笑ったわ今。なんすか本当。お、なんか私だけ立ち目それ。
まあなんかおまけ行きかな。ちょっとおもろかった。何もなかったっすけど、まあ、道中は。まあ私雪だるまに入りながら近づいて救出してメメントされたっていう。まあ別にいいんすけど。僕何もなかったっすね。それなりに絵的には面白かったですけどね、私は。うん、あのザムさんも帰ってこないからこれなんか言うてるかも、喋ってるかも。いやいや、もうこれもうなんか行きのあれで言ってんじゃないですか。うん、あでもザムさんこれ一番チェイスしてたんで。ああそうっすよ、俺ね、確かに最後まで最後ベルクラさんメメントで終わりやからザムさんこれ使えそうやな。確かに。いや俺はそんなにっすよ。あそうなの。チェイスしたっすけど、うん、でもまあなんかうすうすこれ絶対ダブルダブルウルアドだなだろうなと思って、全然ならないから、うん、ああいやもう最後はもう余裕かなって思ってなんか撃てようと思ったら、うん、ムンズってつくまれ捕まれたし、うん、3人になった瞬間終わったなと思ったんですよ。ああってた、うん、められあれあれですよ、雪だるまの中入ってたらためられないですよね。あためられないです、そうです、うん、あちゃんと一応合理的な作戦ではあるんですよ、うん、そうですよね、あれ、うん、ゴーストフェイスがどうしようもないですよね、あれ殴るとゲージなくなるから溜めた分、うん、確かに確かに、うん、ゴーストフェイスにはかなり効くな。いやさっきからあのねオーラ見る構成で言ってるのに誰もオーラ見えないんだ、さっきから味方レベル2になってからあの霧の作法とか警戒とか持ってってるんですけど、これあでもマイケルレベル1で映らないから。でも中盤めっちゃ映ってましたけどね。ああそうですね、うん、俺だけ逃げたすまの、うん、真ん中の発電機回してる。 あれありがたかったな。めちゃくちゃ映ってたから安心感やっぱいいな。いややばかったっすねあれ。いや全然発電機つけてゲート開けてんのにまだゲート進んでなかった。あれこれ動いてるって私、ね、自分でなんか見ながら思いましたからね。俺動いてねえぞみたいな。やっぱ強えなって。